音楽好きになってからですね、洋服好きになったのは。ほんとブルーハーツ好きになって、そこからなんかファッションに興味が入って、中学校の時とかセックスピストルズとかそういうのを見て、ロックのファッションかっこいいなっていうところからですね。格闘技と洋服と音楽はまあこの3つは全部同じぐらい好きですね。大臣出る前まではアメリカにリベンジしたいなっていう気持ちがまたありました。大臣出て2連敗して、先にあのアメリカ行く前に大臣でリベンジしたいとなっていうのはありますね。もう置いてけぼり食らわないように今回の試合しっかりあの防衛しておかないと厳しいなっていうのは思いますね。こここけると呼んでもらえないと思うんで、まだやれるよ、まだ俺はやれるよってアピールしないといけないですよね。初っ端の質問はあれですね、普段はどちらで練習されることが多いんですかっていうことなんですけど、はい、ここ以外にもあったりします？コロナ前はあの月曜日あのロータスさん行って、で火曜日はあの守る塾で守るさんに、まあ、技術トレーニングしていただいたのしていただいて、でその後にあの安藤さんの、あと門前仲町のネバークイットさんの練習して、はいはい、で水曜日はあのここのパンクラスイズム横浜さんで練習して、木曜日はあのトライブ東京 MMA さん行って、でそうですね、月曜日から木曜日まではまあ毎日で稽古をしてっていう感じですね。で金土日でまああのウェイトトレーニングですとか、まあ自主トレしたりって感じですね。で週1日はちょっとあのアクティブレスト取ってっていう形でやってましたね。ってことはもう週の前半というか、まあ、3分の2ぐらいは出稽古みたいな、ほぼほぼ出稽古ですね。で、まあ、あのお店終わった後に自分のジム行ったり、うん、まあ、あの24時間ジム行ったりっていうの で、うんうん、でやってましたね。ちなみに川野さんはあれじゃないですか、しゃぶしゃぶ北海しゃぶしゃぶで働いてるんです、はい、何時に終わるんですか？通常営業時間はあの23時に終わるんですけども、はい、まあ、今あの時短営業とかあって8時終わったり9時終わったりしてるんで、まああの終わればそのなりも夜練習しに行ったりとかなんですけども、まあ通常営業時間が23時までなんで、まああの23時にあの終わった頃はそこから練習したりとかなんで、まあ日付またぐかまたないかまたがないかぐらいの時からあのトレーニングし始めて、でまああの2時3時ぐらいに家帰ってきてって感じですね。コロナ以降はそうですね、まずあの東京の方の出稽古ちょっと行かなくなって、うん、この主にあのパンクラスイーツの横浜さんと、あとはあの港南台の方にあのソニックスカットさんがあるんで、はい、ちょっとあの、まあ、お店が早めに終わったらソニックスカットさん の、 あの夜のちょっと選手集まって練習してるんで、そこをちょっとお邪魔したりとかっていう感じですね。 MMA を始めたのはいつからでしょう？はい、高校3年生の4月からですね。はい、はい、で高校1年生の時から同じ学校の同級生 の、 あの山田哲也っていうのがいて、でそいつがもう、高校生ファイターで戦ってたんですけども、はい、まあ、同じ柔道部だったんですけども、はい、そいつはなんか格闘技やるので、まあ、柔道部離れてもう格闘技専念してたんですけども、はい、まあ、自分はそのままあの柔道部続けてって、高校3年生だった時に部員がもうほぼほぼ自分一人しかいなくなっちゃったんで、はい、まあ、あの運動できる場所欲しいなと思ってジムを紹介してもらったんですよ。はい、その時のジムはあの自分の家からの徒歩5分以内で着いた、うん、もう近かったんで、その2ヶ月経ったぐらいで、あのジムの会長がもう来週試合あるからっていう風に言われて、まあグラップリングの試合だったんですけども、まあ、あの強制的にもう試合出させられて、そこでまああの勝って、うん、で、まあ、ゼストだったんですけども、はい、で、まあ、ゼストの代表の人から、まあ、もうちょっとレベルの高い試合出ないかって誘われて、アマチュアの試合の1個目のセミプロの試合ですね、はい、あのスワットっていうんですけども、はいはいはい、そのスワット参加して、
グラップリングでトーナメントだったんですけども、はい、1回戦勝って2回戦目にあの岡澤幸太選手と戦ってボロクソに負けて、はい、でそこであの悔しいなと思ってそこから週 1,2 ぐらいの練習が週3週4週5気づいたら毎日練習するようになったっていう感じですね、うん、でもうあの高校3年生の夏の時の進路相談ではもう格闘技やるって言って、はい、全然芽が出てないんですけども、うん、そこからですね結構あの川野選手いろいろキャリア特殊というか BFL 行ったりとか、はい、シュートでライジン出てまだシュートでとか、はい、どうその BFL からオファー来た時はもうあれですかもう自分から出たいっていう感じだったんですか BFL はあっちから直接あのメッセージ来たんですよね、うん、アメリカで挑戦できるっていうのは、はいうんまあ、自分からやりたいですってもなかなかできる状態でもないです、はい、そこでお声かかったんでもうやれるうちに行こうっつって個人的にはもうあの まだまだ実力も至ってないしですけども、まあ、あの行こうと思ってであのメッセージのやり取り、はいまああやっぱり英語で来るんで英語で書かなきゃいけないんですけど、まあそうですね、もう Google 翻訳使いまくりながらもう自分でやり取りして、はい、で出場した感じですね見てましたありがとうございます最初はあのもう本当1ラウンドボッコ追いされて、うん、負けるぐらいのレベルの人たちだなと思ったんですけどもやってみるとあの戦えるなとは思ったんですよね勝ってなかったですけどもあ戦えるんだなっていうのはまあ大きな収穫がありましたね、うんはい、その経験ってやっぱ今も生きてますかあやっぱりそうですねそれなりに あっちでも大きな会場でやりましたし、うんまあ、やっぱりあのアメリカでやって 3人やってきた人たち以上に強い人たちとはまだ日本でやってないですし、うんまあ、負けてるんですけども、はいはい、まあ物おじはしなくなったかなっていうのは思いますね、はい、北岡さんから見た川野選手の練習の姿勢とかあどうですか集中力がすごくありますよね。で、まあ、要領がいいというか、試合に向けてのテーマとかも、なんか作り方がすごい上手で、優等生なイメージですよね。うん、練習がすごい、うん、上手なイメージがあります。北岡さんからもなんかその試合に向けたアドバイスとかだったりとかいやまあなんかこの試合こうだからアドバイスっていうこう、うん、まあ自分の見解は言ったりしますけど、はい、別にはいなんかまあ世間話じゃないけど、うん、まあ格闘技の会話って感じで、はい、なんかこうこうしろよあしろみたいなことを言うような関係ではないですけど雑談レベルでみたいなそうですねなんかはいまあなんか普通なんか日常会話っすよね本当にそうですね、はいはいうん、次の試合自分なんかこうしようかなと思ってるんですよねってあそれいいんじゃないとかそういった感じの、うん、はいあの次の質問であまり知られてない一面とかありますかって聞こうと思ったんですけど、うん、今さあの真面目練習するって、ま、あの容量いいっていうのでもう話しちゃってますねこれ、うんうんうん、いやあんまりなんかそういうなんか、はい、そんなそこまでなんかこう、はい全開な感じじゃないから、はい、練習場に来てる、はい、で僕それこそ結構プライベートであのお店結構利用してる方ですよね、はいはい、で僕そうだけど 今さっきなんかこう、はい、お客さんを見てなんかこう扱いを変えるって話したじゃないですか、はい、じゃあ俺あんまあれだなっていじらない方がいいあじゃあ俺絡まない方がいいって思われてるんだなっていうふうにでも北岡さんの時あの比較的結構あの混んでる時が多いあありますねあのなかなかのちょっとあの会話を混ざりたくては入れないいろんなパターンで言ってると思うんですよね多分大谷君と言ったこともあるしサラミと言ったこともあるし、はい、あと松島君と矢沢君と言ったこともあるし隅村さんと言ったこともあるし、はい、あと、まあ、あの女友達と言ったこともあるしいろんなパターンで言ってるんですけど、はい、結構どれでも構ってきたことはないなと思ってそうですそこはちょっと油断したかもしれないそうあれじゃないですか同じ階級じゃないですか2人とも結構、はい、じゃあ組み合うこととかって多いんですかあめちゃめちゃ練習させてもらってます、はい、もうめちゃくちゃ
それこそ去年の、僕が久米君とやって武田選手だった時はめちゃくちゃやってましたね、はい、そのボロ雑巾みたいになってますね。ラウンド今回の5ラウンドでやってて、僕と松島で回すしてるんで結構、まあ、大変な結構地獄ですね。結構地獄3ラウンドから泣きたくなりますね。今回やっぱ、はい、どういう思い入れで試合に臨みますか。前回の雷神の試合で、まあ、八千選手と戦ったんですけども、自分って試合に花がある選手じゃないんですよね。はい、なんか一撃で倒せる打撃とか、なんかスパッと決めるサブミッションとかっていうのは持ってる選手じゃなくて、どちらかというとなんかもう一生懸命なんか頑張っているところをお客さんに見てもらってみたいな、まあ本当泥臭い試合をやっていく選手なんですけども、自分としては選手として花がないっていうのを自分で自覚しながらも、やっぱり誰かにやっぱりそうだよねってなんか言われたりとかするとなんか悔しい気持ちもあって、まあやっぱり八千選手ってやっぱりすごい花があるじゃないですか。逆転したりだとか一撃で倒したりとか、やっぱりそういう選手相手になんか自分もなんかいい勝ち方できたら、なんかその格闘家としてのコンプレックスのところも、まあ、少しは拭えるかなとは思って八千選手に挑んだところもあるんですよ。まあ、そしたら、まあ、結果、まあ、惨敗ですよね。はい、で、まあ、惨敗して、あ、やっぱり俺はなんか持ってる持ってないって言い方すると、持ってねえ選手なんだなっていうふうに、やっぱり、まあ、個人的にはすごい感じたなっては思いますね。まあ、改めてこう選手としてのそこの部分はなんか、まあ、自覚させられたなっていうのはすごい感じましたね。感じたと同時に、なんかまあ俺だってなんか格闘家としてなんか色気出せるぞっていうなんか変な気概がなんかもう前回の試合でまあすっきりしちゃったっていうか、あ、そうだよね、俺ってそういう人間だよねっていうので、まあ納得できたっていうか、はい、まあ、自分をちゃんと認めて、じゃあそれ相応の戦い方してるよっていうのが今回の意気込みですかね。やっぱりコロナで今例年よりも売り上げ落ちたんですけども、ファンの人たちで半分以上は売り上げ行きましたね。年末、うわーすごい助かったと思って格闘技好きな人が来てチャンピオンベルト写真撮って、まあ、それもなんか一つのお店の魅力だとは思うんで、負けちゃうとねもうなくなっちゃうんで、ちょっとここは寂しくなっちゃうんでまあ今回しっかりまた防衛して、このベルトやっぱり死守しないといけないんで、